い、こんにちは。Q&A シリーズ、第1弾、をやっていきたいと思います。で、まあ、今回どういう質問が来てるんですかね。いや、今回は、なんかドラフトにかかるにはどうしたらいいですかとかいう、まあ、ちょっとざっくりとしたプロ野球選手になるための、まあ、だけん、はいはい、それ結構ざっくりしてるんですけど、はいはい、まあ、だけん自分らの時代はちょっと一昔の、はいはい、俺らが野球しとった時代はそのね、イチローさんとかそういうスピードスターがちょうど松井稼頭央さんとか、うん、はいはい、スピードスターがちょっと生まれた時代で、で結構その足の速い選手をスカウトが取りに行きがちっていうのがあって、はいはいはい、でなんかその時によう言われてた言葉がその棒は何とでもなるみたいな、棒っていうのは要はバッティング、足がめちゃくちゃ速かったら、はいはい、プロに行ってでそのバッティングをプロのコーチがこう教えて育てて、はい、でまあそうスターにできるから、ちょっと棒はどうでもなるからちょっと足速い選手を取ってこいみたいな、うん、そういう俺らの時代はそういう流行があって、はあはあ、で結構足の速い選手が結構そのプロに行くチャンスがあるっていう時代やったんですけど、はいはい、でももう今はですね、その結構スカウトとか球団もその足がある選手を取っても、言うたらもうその足もその今遺伝じゃなくて足も走る技術をこうやって極めていけば速くなるっていう時代だし、でまあそういう情報も転がってるし、まあその走るのも技術だけど、その遺伝とかじゃなくてっていうことで、結構足速い選手がもう今結構5万といるんですよ。でやっぱ結構ドラフトにかかるようだったら、なんかのその一つだけ そう突出してるのがいいっていうね、平均的より、だけ全部平均的にバランスより、はい、足がめちゃくちゃ速いだとか、めちゃくちゃ肩が強いだとかで、めちゃくちゃ打球を飛ばせるだとか、はいはい、そういう何か一つに特化したものがある選手がやっぱプロにこうドラフトにかかりやすいんですけど、うん、でも今はその中でもバッティングですね。へー。で、なんでかというと、今プロ野球界がその、はい、ピッチャーが良くなってきたこと、うん、投手が良くなってきたことと、そのやっぱ飛ぶボールを使い出して、はあ、でグラウンドもホームランを出やすい環境にして、はいはい、で結構こう打ち合いを望む、はいはい、ような感じ時代になってきて、はいはいはい、で結局、まあ、その足の速い選手はその現役の時、うん、このゴロ転がして低い打球打って打てっていう感じでやってきてるんですよ、ずっと、はいはいはい、だからその打ち方じゃ結果プロ行っても成功しないし、プロのピッチャーに対応できない、はいはいはい、対応できないし、で結局そのプロに入って育てきる打撃コーチはいないんですよ。なるほどですね。まあ、各球団に絶対いるってわけじゃないですか。はいはいはい。でそのね、足が速いからって取ってきて、そのまま結果残せずクビになった選手いっぱい見てきたし、うん、はいはいはい、で結局イチローさんでも宗さん、はいはい、川崎宗則でも本田でも、でこの人たちもともとバッティングが良かったんですよ、はいはい、だからもう今の時代はですね、そのバッティングがいい選手をもうスカウトは目の色変えて探してます。守備とかよりもまずはバッティング。で、そうだけ、ね、守備も昔は守備上手い選手っていうのはあったんですけど、もう今人工芝になってきたんで。ああ、そっか。で結局そんな守備力っていらなくなったんですよ。で外野もグラウンドが狭くなってきたことで。確かにね。はいはい、もうこれ以上追っかけてもホームランみたいな。でまあバックホームもその人芝だから結構ね、二塁から三塁止まったりするから、そこまで守備力が要求されて。来なくなって、確かに土のグラウンドともう人工芝ってね、なぜと、そう、ね、安心感が人工芝の方が全然大差がないんですね守備力にだけ、結局打てる選手じゃないと結局プロで成功しないし使ってもらえないんです。そうですね。だからもう元々もうプロに入って棒を育てるっていうより、はいはい、プロにバッティングいい選手が入って、はいはい、守備と走塁を叩き込まれるんです。なるほどですね。守備とかもそれこそね、プロでキャンプで泥だらけのでやってるじゃないですか、はいはい、だから結局その守備とかは逆に後から導入になるよっていう風な考え方に戻ってきてる。やっぱ昔の野球は守りから入れみたいな、そう強かったけど、今は攻めから入れみたいな。そうですだけど本当1点を守る野球を、あ、まあ、今でも少年野球とかその話聞いたら1点を守る野球でゴロ転がして、はいはい、サードランナーの時はゴロ転がせとか言う監督がまだいっぱいいるらしいんですけど、最近話したんですけど、でもなんかもうどっちかというとプロの方はそのアメリカの野球に近づいてきて、はいはい、どっちかというとね、こうなるほどね、どんどん打っていく、確かにもう野球の、攻めの野球っていうか、そうロングゲームに変わってきてます、ね、ロングゲーム変わってきて、だけどやっぱその方がファンも喜ぶし、
やっぱね、まだそういう選手が増えてきたっていう増えてきたし、もう昔はやっぱ違ってウエイトトレーニングだもんね、うん、そうそうそう、みんなやってパワーついて、そうそうそう、昔はやっぱそういうのはなかった。だけど小技が効く選手が良しとされとった俺らの時代から、はいはい、もう今またその長打が打てる、うん、いいバッター、ね、でその技術的なその裏付けもあって、はい、でそのバッティングっていうのがそのいろんな、まあ、ゴルフもサッカーとかいろいろな競技ある中で、野球のバッティングが専門家からすると一番難しいらしいんですよ。いや絶対奥が深くて、でそのだけやで、あの、まあ、これちょっとスポーツ科学的なことなんですけど、その動作の習得だけ、人間が動作の習得に一番いい年齢っていうのが、その小学3年生ぐらいか小学6年生までが一番動作の習得に一番いいって言われる。だから逆に言うと、はいはい、大人になってゴルフでも教えて、はいはい、大人教えてもなんか染みついてるから、染みついてるし動作を習得しないですよ、前の癖が強い、そうそうそう、癖が強い。だからゴルフのジュニアゴルファーなんてもうなんか構えてもないのパンパンパンって打つでしょ。だから考えることが少ないから、そうそうそう、だからその幼少期っていうか、まあ小3から小6の間に、はいはいはい、その動作の習得をしとけば、確かに、まあ、ある程度、うん、通用するっていうことで、そうそう、だけど、ね、一番難しいバッティングをプロに行ってから変えようと思っても難しいんですよね、うん、やっぱそれは。だけど、ね、どうしてもその動作の習だけ、ね、今ドラフトにかかるにはどうしたらいいですかっていう質問に対して、まあ、とりあえず私が言えるのは、はい、今すぐバッティングを極めろあって言いたいです。なるほど、ね、だけどバッティングとか一番難しいことを早くその吸収がいい若い時に極めとかんと、うん、そのね、大人になってからバッティング変えていこうって言っても難しいよっていうことを言いたいですね。このバッティングで、まあ、結構その、うん、おそらく勘がいいことが、うんうんうん、こうした方が飛ぶんじゃないかとかある程度勘がいいことで分かるじゃないですか、うんうんうん、でもそういう勘がないっていうかあんまりセンスがないことって、うんうん、なんかこう言われた通りにしてしまうから、うんうんうん、指導者によってもうなんかすごい差が開くじゃないですか。そう、勘がいいことってなんとなく自分で感が分かるから、言われても言うこと聞かんでも上手くなるとかあるけど、 その辺のやっぱあれ難しいですからね。まさにその通りで、その高校野球まで行っても9割方監督で決まるって、まあ、言われてるんですけど、だけね、だけ俺も、うん、自分もそうですもんね、高校の時、うん、やっぱ感がいいやつっていうのはあんまり指導者の言うこと聞かんでも、ね、ある程度自分でこなすけど、逆に指導者を頼って真面目に真面目な方が伸び悩むって、残念ながら結局そこで伸び悩んでしまうっていう残念な結果になりやすい。だからやっぱ指導者大事です。理にかなったことを言いよう指導者はまあ少ないっていうのと、残念ながらで、だけ逆に監督に歯向かったりして自分の独自のこれがいいんじゃないかっていうことをやってる方が打ってたりしましたもんね。結局その監督に言う通り上から叩き寄ったら、結果ゴロも転がせず下叩いてフライで怒られるとか、だけ本当そういう意味では、僕とかもう特に高校の時とか2番打ってたんで、はいはいはい、つなぎの役やバントしたいな、それこそ上から叩き、うんうん、2番なんてフライとか絶対打つなっていう、そうそう、もはやだからそれが右打ちで転がせっていう、それが本当残念で、そうそう、だから同じそうなんですよ、うん、もなんか自分が経験したんで分かるんですけど、そこで当時は分からないから、そうそうそう、それが正しいもんやと思ってしまうけど、でも、うん、どっかであったんですよね、ね、やりながらもこれちょっと上からっておかしいんじゃないかなみたいな、逆にはチップファールチップなりやすいしみたいな、はいはい、だから逆にフライボンダ打ったら怒られるんじゃねえかって、そうそうそう、その罪悪感、そうだから下から行くのが怖くてできない、そうそうそう、だからそれがかわいそうなチームの空気感なんですね、うん、でも小学校の頃ってまだみんな体格とかそんな変わらんけ、もう思いっきり下からホームラン、うんうん、9番バッターとかでも関係なくまだいけるじゃないですか、うんうん、そうだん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 それがね、大人になってくるにつれて、うん、お前はこういう役目っていうのが決まってくる、そうそうそう、特に高校野球だったら、そうそう、だからそこでね、そのもしも体がちっちゃい子でもね、うんうんうん、今それこそ体ちっちゃくてもメジャーでも R2 でも、そうそう、ああいう選手になれる可能性もあるけど、そこでもう上からで可能性を潰してしまうっていう、そうそうそう、だけど本当にもったいないなって思う、だけどお前は体小さいし足が速いから転がせ、うん、そうそう、お前体でかいから、まあ、大きいのでないっていう考えはそもそも間違って、そうそうそう、だからそこでもう決めちゃダメですね、うん、そうそう、多分それはずっと決めたらダメです、ダメです、それは、だけど要はね、その体の大きさじゃないんですよ、要はまあ詳しく言うと軸とかの話になってくるんですけど、うん、まあだけまあ
ドラフトの話から結構そうそうそう、だけど、まあ、結論を言うと、まあ、ドラフト、うん、本当にプロ野球選手になりたいとかドラフトかかりたいって言うんであれば、今スカウトはバッティングいい選手を目の色を変えて探しています。特に右バッター、右の長距離砲と左ピッチャー、左のピッチャーと右の長距離砲はもうずっと探してます、スカウトは。まあ、もちろん左バッターも探してるし、でとりあえず打てる選手を今は、重宝してくれる時代になってるので、まあ足も速いには越したことないし、もちろん守備もね、肩もいいに越したことない。 でもそのバッティングっていうのはやっぱ一番難しい、技術になってくるので、まあ、ね、まずプロに行きたいんであれば、ドラフトにかかりたいんであれば、バッティングを極めてください、一日でも早く。まあそしたら可能性は見えてくるし、まあ足とか守備とか後からついてくる、後からついてきます、まあ、それはプロに行ってそれこそ指導してくれるコーチはいっぱいいるんで。ただバッティングはまあ結構ね、合う合わないもあるし、まあ、難しいもんなんで、まあね、うん、小学生ぐらい、中3まで、まあ、私は中3までいってるんですよね。で中3まで技術を確立して、高1からも勝負に行くぐらいのつもりで、やっていってください。まあ今日はありがとうございました。